はい、皆さんこんにちはということで、今日もですね動画の方を始めていこうかなと思いますけども、今日扱う内容はですね、まあ、昨日の一昨日ですね、一昨日出しましたですね、園子温さんのですね、園子温監督ハリウッドデビューも、まあ、ハリウッドでもですね映画の監督ニコラス・ケイジさんが出たりとかですねしている映画にも、まあ、監督業をやっておられるですね、園子温さんが、まあ、反論であったり謝罪をされたということで、まあ、これについても扱っていきたいと思いますし、さらにですね、まあ、いろいろ新たな情報も出てきてますんで、最新の状況をお伝えしたいなと思います。その前にチャンネル登録と高評価ボタンよろしくお願いしますということで、今日もですね動画の方始めていこうかなと思いますけども、ですね皆さん、まあ、2日ぶりですね、なんですが、今日やっていきましょう。で、まあ、なんかいろいろあったんですが、まあ、まず謝罪文ですね、出てました。この度の2022年4月1日ですね、発売後の週刊情勢の記事におきましましては、関係者の皆様に、ご迷惑とお騒がせをしてしまいましたこと、また作品を見てくださった視聴者の方を含め、皆様にお騒がせをしてしまっていることにつきましてですね、深くお詫び申し上げますと、お詫びいたします。これ、あれですね、直筆な文を今読んでおるんですけれども、まあ、ちょっとお聞きください。で、また作品を見てくださった視聴者の方を含め、皆様にお騒がせをしてしまっていることにつきましてですね、深くお詫びいたします。映画監督としての自覚のなさ、周りの方々への配慮のなさを自覚し、今後の在り方を 見直していきたいと思っています。しかし今回の週刊誌報道の位置については、事実と異なる点が多く、自分自身以外の関係者にも多くのご迷惑がかかっていることを考慮し、代理人を通じて然るべき措置を取って参る所存です。これはあれですね、法的措置に出るというようなことを表明されているということですね。一部違うんだということを言ってるんですね。で、この後、この度は多大なるご心配とご迷惑をおかけしてしまい、大変申し訳ございませんでしたと。いわゆる2022年4月5日、孫子温と、孫子温さんですね。孫子温というふうに、これ、直筆の謝罪文が出ました。まあ、事実と異なるところがあるんだということも言っておりますけれども、そういえばそうですね。何があったのかってことについては、前の動画を見てもらったら詳細にわかると思うんですが、簡単に言えばですね、まあ、女性に対してですね、まあ、監督としてこう作品出してあげる代わりに、その性的なね、サービスを要求するというかですね、そういう行為を要求したというようなことが明るみに出たということなんですね。あと自分はなんか何人のこう女優と、そういう行為に及んだんだってことを、まあ、自慢してたなんて話も出てました。まあ、そういうことに関してですね、まあ、いろいろ批判が出ましてですね、吉高ゆり子さんって方もね、33歳の女優の方で、まあ、この方も、その子温さんの作品を通じてですね、結構知名度を上げてきた、僕はあんまご存知、知らないんですけども、申し訳ないですけども、あんまり関心がないっていうのはありまして、申し訳ないですけども、吉高ゆり子さんがですね、ツイッターで更新されてですね、デビュー作となった、のりこの食卓の、まあ、やっぱそのですね、その、子温さんの、子温監督の作品でやっぱこうデビューして、知名度をですね、上げたということで、これについてね、まあ、はあ、なんか、そんな件で名前を聞きたくなかった方々が良くない、優越ある地位を利用して夢に向かう姿を欺くなんて本当に残念ということで、まあ、コメントを寄せていたと。まあまあ、自分も、わかんないですよ。吉高さんが何があったかっていうのは、私は知りませんけれども、まあ、多分なかったんでしょうね。そういうことは多分なかったんじゃないかなと思うんですけども、まあ、若い人がですね、そういう、多分知らなかったって言ってるんで、まあ、彼女にはなかったんですけども、そういうふうに、同じですね、同業者の、特にこう、まあ、年下の人たちがですね、そういう、まあ、女優の卵がですね、そういう被害に遭われて、まあ、こういう、まあ、とてもですね、まあ、常人には理解できないようなですね、こういう、まあ、セクハラ的な、セクハラじゃないですよね、もっとひどいかなと思いますが、まあ、正直、強姦に近いような気もしますけれども、そういうことを行ってしまっているということについてですね、こう、さらにですね、被害者の方は名前を見るだけで深く長く苦しむんだから悲しいや、そんな世界だと思われてしまう、真摯に熱意を持って作っている方々に失礼です、形に失礼ですというふうに述べていますね。これツイッターで
投稿されたみたいですけども、やっぱりまあ本当にそのある種ですね、なんて言うんだろうな、その自分もその人にある種ですね、その作品に、まあもちろんね、その行為を知ってたわけじゃないんですけども、ある種ですね、その監督の、まあ、作品に加担していたということで、なんかある種こう、まあ、罪悪感みたいなのはあるかもしれませんよね。本当にショックなんでしょうね、わかんないですけど、まあ、本当にいろんな人が、二階堂さんでしたっけ、二階堂さん、女優のね、あの二階堂さんも、まあ、彼の作品通じて結構、まあ、飛躍してたって、まあ、いろんな女優さんがですね、なってる中で結構、まあ、複雑な思いを持ってる方が多いんじゃないかなと思うんですよね。で、さらにですね、まあ、この前の動画見てほしいんですけども、その動画で出てきたですね、ある女優さんですね、ある、なんか告発してた女優さんの一人がですね、なんか俳優 T さんって方に、招かれてですね、飲酒とか、そういうパーティーに、パーティーとかそういうね、会合というんですかね、なんて言うんでしょうね、まあ、そういう飲み会に招かれてですね、行ったところを、なんかその、結果的にその志音監督のところに連れて行かれたみたいな話がですね、ありましたよね。T さんとその志音さんと3人の、で居合わせて、その後その T さんっていうのがいなくなったって話をですね、T さんだったかな、T さんじゃなかったかもしれませんけど、その辺はちょっと動画見てもらいたいと思いますが、その T さんというのは、だからその、まあ、ある種の、まあ、使われてしまったというかですね、その志音さんの、まあ、間接的にですね、なんて言うんでしょうね、悪行というかですね、そういうことにですね、関与してしまったというこの俳優 T さんっていうのが、まあ、名乗り出ましてですね、これがアクション俳優の、坂口拓さんという方で、47歳の方ですが、この方がですね、YouTube チャンネル、自分の YouTube チャンネルで、まあ、これはいろいろ言ってましてですね、まあ、スーツが黒スーツ姿で、まあ、もう、謝罪の様子でですね、皆さんに謝罪したいことがあります。あり動画を回しています。4月4日に記事が出ました。某監督が女性に対して卑猥な行為をしたその飲み会の席にいた T という人物がいた。その T という人物は私、坂口拓ですが、坂口拓の T だったということですね。10年前のこととはいえ、不快な思いをさせた方がいるのであれば、この場を借りて謝罪したいと思います。大変申し訳ございませんでしたと。頭を下げて謝罪したと。ため息をついた後、続けて10年前のことなので細かいことは覚えていないんですけども、確かに私を含めて若手の役者さんと飲み会を何回か行っていたことは事実です。私が、若手の役者さんを呼んで、飲む会も実際ありましたと、飲み会の開催を認めたということで、私としては全くそのような後ろめたいことはなくて、応援した役者さんに対して飲み会の場を通じて縁が広がったり仕事がつながったり頑張ってくれたらいいなと思う、まあ、ある種善意でね、善意でそういうなんか機会を、だから自分も、こう育ててもらったので、もうある種の恩返しみたいな形でですね、やっていきたいと思っていたということなんですよね。で、その後ですね、私としては全くそのような後ろめたいことはなくてですね、応援した役者に対して飲み会の場を通じて縁が広がったり仕事につながったり頑張ってくれたらいいなと思っていただけでしたということで、対はなかったんだと。だからそういうことに加担していた自覚がなかったということが言いたいんでしょうね。で、実際の飲み会の場でも全員が楽しめるように嫌な思いをする人がいないように注意を払っていたんですけども、このような状態になって後悔しています。それがきっかけでこのような嫌な思いをさせてしまった人がいるんであれば、それは私の責任ですというふうに語ったということで、本当に申し訳ございませんでした。不安や不信感を与えてしまったことは大変申し訳なかったと。今回のことを受けて反省すべきことは反省して、今後の俳優活動にもう一度襟を正して全身全霊をかけてアクション俳優、坂口拓は、走り続けますというふうに言っているんですね。この方は、その監督の作品にも、秘密っていうその監督の作品にも出演されておりますし、さらに東京トライブと、いう2014年の作品にもアクション俳優を務めているということで、まあ、かなり、まあ出演されてたと。さらに、榊英雄監督ともですね、北村達平、竜兵さんですね、竜兵監督作の、バーサスという作品でも共演していて、海外で高く評価されていたということで、まあ、かなりですね、まあ、そうなんだろうなっていう、まあ、ことなんですが、まあ、その方も今回謝罪してされたということで、まあ、ちょっとなんか何を言ってるのか分かんないところありますけど、もうちょっと、具体的に説明しないとですね、どういうことなのか分からないので、この辺は本当に、さっきのね、謝罪文、その、志音監督の謝罪文もね、そうなんですけども、
なんかもちろんね、その事実と異なるのであれば名誉毀損で訴えるというかですね、そういうことに訴えるっていうのはいいんですけども、何がやってなくて何をやってるのかっていうことを書かないと、まあもちろんね、あまりこう表にできない言葉かもしれません。でもそういう疑惑がかけられてますので、そういうことはちゃんとですね返さなきゃいけないのかなと思うんですが、まあなかなかできてないのかなというところで、本当にですね、自分の目を守りたいんであれば、これは違うんだと、こう書かれていますが、これは違うんだってことをちゃんと言わないとですねいけないのかなと。で、これでこの園子温さんのね、あれには自分以外の関係者にも、迷惑かかっていることを考慮しても、これが理由なんですけども、まあ、これはどういうことなのかというかね、迷惑かかってなければ訴えないのかってことを考えると、なんかちょっと事実上認めてるのかなと思うんですよね。よくわかんないなと。何が事実と異なるのかってまずこれを示さないとですね、何の、言うことにもならないというかですね、ちゃんとこれはやるべきかなと、思いますよね。ちゃんと説明する必要があるんじゃないかなと思いますね。これだけのいろいろ騒動になってますんでね、自分の作品をですね、こう見てきた方にとってもですね、本当に、まあ、不快に感じさせることですからね、ちゃんとこれは説明しないといけないしですね、まあ、いけないのかなと思いますよね。はい。まあ、そんなとこですかね。本当にこれはまあ、ひどいなと思います。まあ、あれこれひどいこと起きてんだなって、まあ、いろいろ僕もいろいろ記事調べましてですね、園監督だったかな、あ、違う、榊さんですね。榊さんのですね、榊さんだったかな、あ、違う、園監督のカメラマンだったと。結構あ、違いますね。榊監督ですね、最初に出てきた、セクハラ疑惑最初に出てきた榊監督の、作品に携わってきた映画カメラマンの早坂慎さんっていうんですかね、がおっしゃってるんですけども、まあかなりこういうことですね、やろうと思えばできる環境だったということにおっしゃってるんですよね。なんだけど、まあその中で悪い人が出てきたんだということをおっしゃっているということなんですと。で、さらに、まあ問題を複雑にしてるのは、この女優さんの側もそれに対してですね、訴えたりとかああいうことを考えないで、まあ、別にその、まあ、甘んじてですね、もちろんね、被害者だとは思いますけども、その人たちは悪いという気はありませんが、それを甘んじて受け入れてしまっているところがあるんだと。それがさらにこう、まあ警察も動きづらいですよね。その被害届出なければですね、動きませんし、そういう物事をかなり複雑にしてしまっている、ある種こう、なんて言うんでしょうね、需要と供給が一致してしまっているということで、まあ、なかなかこれ他人から口を出しづらいというわけなんですよね。で、さらにまあ、あまりこれ公にもならないということで、まあ、業界の闇は深まる一方なんだというふうに言ってるんですよね。これニュースポストセブンさんの記事ですけども、まあ、すごい話ですけどもね、いやー、すごいな、と思いますけど、今後これ、ちゃんとね、まあ、もう、よくしていかないとですね、まあ、日本の映画ってのは衰退していっちゃうんじゃないかなと思いますんでね。もちろん、関係ないっていうふうに言う監督の方もいると思いますけど、ただこれはもう本当業界の問題だと思うんでね、ちゃんとこれ業界全体として、ね、頑張ってほしいなと思いますよね。はい、そのところで今日は終わろうかなと思います。以上です。Thank you.